どうも、バイトのみそのです。現在、当スパローズホテルは大浴場とサウナの一大改装を決意し、絶賛リニューアル工事中です。それにしても、すごい音ね。ええ。というか、あの声、何なんです？声？もんだな、ビリーは。繊細かつ大胆。恐れ入ります、親方。もう行っちまうのかい。誰かが俺の力を呼んでいるんで。待ってください。ん？お嬢ちゃんは？佐藤です。ふん、あんただったのかい。このホテルは強者を引き寄せる何かがあると思っていたが。じゃあな、お嬢ちゃん。俺の名はビリーザ XO。 また会おう。すごい工事人がいたもんですね。とりあえず新品の浴場でバトル始められなくて何よりだったわ。ビリーさん、おわながい。スパローズホテル。私を驚かそうとご予約なしで突然いらっしゃるなんて。酒井様って素敵な遊び心をお持ちのすこぶる付きの殿方なのですね。佐藤さん、とっても感激です。驚かせてしまってごめんなさい、佐藤さん。あなたの笑顔が見たい一心でこの酒井、ついお茶目な一面を出し、このようなつまらぬサプライズを企んでしまいました。当演出のために私、有給を取ってこのスパローズホテル宿泊を決めたのです。さあ、お受け取りください。不肖酒井の真心を。お茶目なビッグサプライズ。わーってやってね。次回、潜入者再来。佐藤さん、次回です。お部屋